手話タイムプラスワンの時間です。この番組は滋賀県政に関するニュースや情報を手話でお届けする番組です。今日は山口幸子がお伝えします。今回はトピックスとして5本をお送りします。日本三大山車祭りの一つ長浜曳山祭りが行われ、長浜八幡宮では子供歌舞伎が奉納されました。長浜曳山祭りは豊臣秀吉が男の子が生まれたことを祝って町民に砂金を与えたことから始まったとされる祭りです。豪華に飾り付けられた曳山の上で演じられる子供歌舞伎が見どころの一つとなっています。多くの見物客が待ち構える中、長浜八幡宮には4基の曳山が並び、歌舞伎の衣装をまとった子どもたちが演技を披露しました。この日のために練習を重ねてきた子どもたちが曳山の舞台で演じるたびに、見物客からは盛んに歓声や拍手が湧いていました。16日、今年の春の全国交通安全運動期間中、県内で発生した交通事故の件数は過去10年で最も少なかったことが分かりました。春の全国交通安全運動は今月5日から15日までの10日間行われました。県警のまとめでは、期間中県内では169件の交通事故が発生し、1人が死亡、213人がけがをしました。発生件数とけが人は春の全国交通安全運動中としては過去10年で最も少なかったということです。県警では今日から来月6日までのゴールデンウィーク期間中、取り締まりなどを強化することにしています。17日、滋賀県の加田知事と京都府の山田知事が大飯原発3・4号機の再稼働問題について、原発政策に関する7つの項目の実現を国に提言しました。提言では、電力需給の状況は関西電力が提出した資料だけで判断するのではなく、中立的な第三者委員会を設置して公平に点検することや、政府の主張する脱原発依存社会への移行を目指した工程表を提示することなどが盛り込まれています。また電力供給地として関西の発展のために努力してきた福井県に対しては、国は経済面など全面的な配慮をすべきとしています。20日、北陸自動車道に設置が計画されている仮称小谷城スマートインターチェンジに国土交通省の許可が下りました。仮称小谷城スマートインターチェンジは、北陸自動車道の長浜インターチェンジと木之本インターチェンジのほぼ真ん中にある長浜市湖北町山脇に設置されます。長浜市と滋賀県、それに国土交通省などは今年度中にスマートインターチェンジ利活用方策検討委員会を設置して、平成29年春までには供用を開始したい考えです。20日、近江八幡市にある日本キリスト教団近江金田教会の礼拝堂など、
滋賀県にある13件の建造物が新たに国の有形文化財に登録されることになりました。日本キリスト教団近江金田教会礼拝堂はボーリズ建築事務所の設計により昭和25年に建築されました。正面の左側にベルタワーを設け、中央に半円アーチの玄関入り口をつけた外観はほぼ建築当初の形式を残しています。また内装の材料なども建築当時のものが残され、ボーリズ建築事務所の設計としては保存状態の良い教会建築として貴重な建物とされています。なお今回の登録で県内の登録有形文化財は合わせて315件となりました。続いて滋賀県立聴覚障害者センターからのお知らせです。被害に遭ったら相談してください。特定非営利活動法人近江犯罪被害者支援センターはこの度聴覚障害者の方にも相談支援が受けられる体制を整えるために滋賀県立聴覚障害者センターと連携し聴覚障害者に配慮した相談体制を整えました。また聴覚障害者向けのリーフレットも作成し配布を行っています。もし暴行や詐欺、窃盗などの犯罪被害に遭われて相談が必要な場合はファックスにて相談日の予約をして筆談または希望があれば手話通訳者を介して相談することができます。相談は無料で秘密は守られています。相談のほかにも裁判所や警察などへの付き添いの支援もできます。お気軽にご相談ください。詳しくはご覧のところまで。次に聞こえに関するお悩みをお持ちの方、ご相談に応じます。毎日の生活でのお悩みや聞き取りたいと思う時の対処方法、補聴器に関する情報提供や使い方などの相談に応じます。専門家による聴力相談もできます。お気軽にお越しください。次回の相談は5月26日土曜日です。相談日は毎月1回、検査相談は無料。申し込み方法についてや問い合わせはご覧のところまで。いかがでしたでしょうか。それでは次回5月12日土曜日夜9時20分にお会いしましょう。